入者がいる。そんな、そんな。
気をつけろよ。4月28日午後5時半今話し終えた叫び終えたと言うべきかしら。寄生菌を取り出すには患者を絶命させるしか方法がない。つまりあの子を殺すということ。私の指示で感染菌との戦いはどんどん厳しくなっているわ。もう疲れた。私はただこれを終わらせたいだけ。だからやるわ。4月28日、マーリーンは正しかった。少女の病原菌は今まで見たこともないものだ。免疫の原因は不明。過去のケースと同様に患者のコルディセプスの抗原価は血清と脳脊髄液で高い値だ。患者の血液培養は心筋培地においてコルディセプスの菌を繁殖させた。しかし白血球の割合と絶対数は全く正常のままだ。炎症性の細胞質分裂は見られず、脳の MRI を見る限り感染患者に通常見られる大脳変力系における心筋の増大は見られなかった。我々は実験においてこれを再現する必要がある。ペニシリンの発見と同じくらい人類の歴史における画期的な出来事だ。何年もさまよった末にようやくたどり着いた。我々人類はようやく自分たちの運命を変えられる。我々が払ってきた全ての犠牲、そして無数の命がこれで報われるのだ。
と奴を逃がすな。行け。じゃあ。逃げろ、ここにいるぞ。子供のところに。時間を稼げる。アンナ、最後に話したのはいつかしら。手術を決行することにしたわ。他に選択肢はなかった。あなたとの約束通り全力を尽くしてあの子をずっと守ってきたの。あの子のためにできることは何でもしてきた。自分を捧げてきたつもり。でも消せと言われた。でも私のこの辛さを理解できる唯一の人間は殺せない。私の選択は間違ってない。アンナ、会いたい。あなたの娘は旅立つわ。何をしてる。諦めろ。我らの未来のための犠牲だ。やめて。この人殺し。キャリー、落ち着け。さあ来るんだ。大丈夫、大丈夫。Thank you.
その子は救えない。ここから連れ出したって死ぬのよ。クリッカーに襲われてバラバラにされるか、その前にレイプされて殺される。お前が決めることじゃない。エリーも望んでる。分かってるでしょ。ねえ、今からでも正しいことをして。エリーは苦しまないから。この学校まだ寝てろ。薬が効いてるんだ。何があったの？ファイアフライを見つけた。お前以外にもたくさん集まってた。免疫を持つやつが何十人も。がいなくても平気だ。それに奴ら治療法の開発をやめた。今は帰り道だ。すまない。待って、撃たないで、お願い。また追ってくるだろう。これは、ここからは歩きだな。ここからはまっすぐ行くだけだ。分かった。まあ綺麗だろう。うん。よし、頭に気をつけろよ。歳だな。まだ行ってなかったと思うが、サラとはしょっちゅう山に登ってた。あいつの方が得意だったけどな。お前ともいい友達になれたはずだ。きっとものすごく気があったと思う。うん。下を見ろ。もうすぐだ。そう遠くないぜ。
ろ。クソ。よし、任せろ。手を貸せ。よし、行こう。待って。ボストンで噛まれた時だけど、一人じゃなかったの。私の親友もいて、一緒に噛まれた。途方に暮れてたら、その子が言ったんだ。待ってればいいじゃない、どうせ最後はみんなおかしくなっちゃうんだからって。私はまだ待ってるの。エリー、ライリーって子だった。あの子がまず死んで、それからテス、それにサム。どれもお前のせいじゃない。そういうことじゃないの。俺はな、生きるためにずっと戦ってきた。お前も何があっても戦う目的を見つけなきゃダメなんだ。こんなことを聞きたくないってのは分かってる。使ってよ。だが、ファイアーフライについてさっき言ってたことは全部本当だって誓って。誓うよ。わかった。